宮國陽介選手、ようこそ横浜 DeNA ベイスターズへ、イエーイ。はい、どうも。外国人が入国できずに全く、モチベーションが上がりませんでした。エベントスコーダーと名乗るものでございます。今回の動画ではですね、もうね、カズタイ選手と伊能選手に FA で流出されるし、外国人は来えへんしということでね、もう踏んだり蹴ったりっていう感じでオフシーズンだったんですけども、ビッグなニュースがね、舞い降りてまいりました。巨人を戦力外になりました、宮國陽介選手をね、横浜 DeNA ベイスターズが獲得することを決定いたしました。いやいやね、もう育成契約なんですけどね、もうね、大補強です、皆さん。もう大補強ですよという感じでね、もうテンションが上がりまくっておるんですけども、今回も毎回恒例ながら1日動画更新を遅れてしまったんですけどね、簡単に宮國選手についてまとめてまいりましたので、少しね、ご紹介の方をさせていただきたいなというふうには思っております。はいね、まずね、プロフィールの方から見てまいりましょう。こんな感じです。はい、宮國陽介選手、ピッチャーですね、主に中継ぎのピッチャーです。右打者、右打ち、ガタイはやっぱいいですね。186センチ92キロ、1992年の4月17日生まれで、現在28歳のピッチャーです。まあね、この宮國選手がね、なんといっても一番のアピールポイントかなという言えるペンは、やっぱり顔のイケメンさですよね。やっぱ DeNA はね、皆さんご存知の通り、イケメンの選手が多いんですけども、その中でもね、やはりかなりイケメンといいますか、この選手もね、沖縄出身の選手でして、DeNA かなりね、沖縄選手多いんですけども、その中で板門高校出身ということで、上里選手と全く同じ、出身校でございます。ということでね、上里選手も本当にイケメンなので、もうバッターの上里、ピッチャーの宮國とね、二大戦術で言っていただきたいなというふうには思えるぐらいのイケメンさでございます。本当にここが一番のね、アピールポイントかなというふうには思いますね。はい、続きまして成績の方を見てまいりたいなというのは思います。はい、まずね、通算の成績なんですけども、205登板に登板しております。私の中でもね、思ったよりって言ったらちょっと失礼な言い方かもしれないんですけども、かなり登板しているなという感じの印象でして、21勝の21敗、26のホールドポイントに、431.1 回もイニング投げてるんですね。その中で防御率 3.59 なので、まあ本当にね、いいか悪いかと言わせてもらうと、かなりいい部類の防御率の成績残してるんじゃないかなというふうには思います。その中ででもですね、ブレイクしましたね。19歳の時にね、宮國選手ってやっぱもうブレイクしてるんですね。2012年はね、まだ19歳高卒ばっかりなんですけども、6勝2敗で、97イニングもこの時点で投げていて、防御率が 1.86 ということでね、本当にね、最初巨人軍において期待されまくっていた、ピッチャーでございます。この時は先発だったんですけどね、そこからはまあ先発でうまいこといかない時もあり、2015年とかね、中継ぎで登板してね、399登板投げて49イニング、防御率 2.94 ということで、ポツポツね、都市によっては中継ぎでもね、かなり、抜擢といいますかね、活躍されていた、ピッチャーかなというふうには思います。まあね、ちょっと肩の不振ということもあって、今シーズンといいますか、昨シーズンはね、2020年のシーズンは、21登板投げまして、25.1 イニングを、防御率 5.33 ということで、なかなかね、いい成績残せず、そのままね、戦力外通告という感じで売りてしまったんですけども、本当に一言言わせてもらうと、かなり期待できるピッチャーかなというふうには思います。いつもこの後恒例のね、ファンの皆さんの取説というものをね、ご紹介させていただくんですけども、あまりツイッターで検索で出てこなかったので、私が簡単に説明させてもらいたいといいなと思います。まさにね、中継ぎのピッチャーなんですけども、ビハインドがやっぱ得意なピッチャーですね。横浜ファンに簡単に言わせていただくと、去年はね、かなり平田選手が活躍したんですけども、その前までの平田選手のように、ビハインドの場面はエースだけども、リード時は打たれてしまう、そんなピッチャーかなという、いうふうにはざっくり言うと、そうかなというのは思います。あとはメンタルがね、あまり良くないので、誰かがタイトルをかかっていた試合であったりだとか、やっぱりリードをしていても、そういう場面で、よく打たれてしまうピッチャーかなというふうには思うんですけども、やはりこのピッチャーは何という球というものはね、肩が感知すれば、素晴らしいかなというのは思いますし、
まあ、懸念点としてはやっぱりそのこれメンタルの上昇という点と、あとは肩の、どうなる状態がどうなるかなということかなというのは思います。まあ、あくまで、今回取ったのは育成契約ということですので、まあ、DeNA 側からすれば活躍すればラッキーかなという感じで、取っているのかなというのは思いますので、まずはね、2軍本当に今ね2軍はね、本当にねピッチャーがいないという状況ですので、まず2軍でしっかり成績残してもらって、1軍にもね1回支配下登録という形で上がってきてもらって、どんどんとね一軍で投げていってほしいかなというふうには思っております。あとはですね、YouTube 上においてね、前監督前々監督のね高畑清監督と、ラミレス監督が YouTube 上でね、獲得するために見なくにはいいということでね、絶賛しておりましたので、ここもちょっとね、期待できるポイントなのかなというふうには、考えております。ということでね、今回動画を入れるの遅くなってしまったんですけども、皆さんのねちょっと宮國選手に対する、期待のコメントであったりだとか、いやいやいや宮國選手はもっとこういう選手だよというねちょっと取り扱い説明書などを、巨人ファンの方も含めて、言っていただきたいなというのは思います。Twitter など上ではね、ちょっと DeNA は、巨人の3軍だとかね、言われようをしているんですけども、いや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 とねこっちが1軍やというようなね、活躍で今シーズンはやっていきましょうということで、お疲れ様でした。はい、おつーバイバーイ。新たな歴史にその名を刻め、梶谷隆之青い打点、かっ飛ばせ隆之